皆様、午後のひとときいかがお過ごしでしょうか。寒くなりましたね。寒くなったところで、今年も、2022年、焼き芋ソングをお送りしたいと思います。今回の焼き芋ソングは、ちょっと、ファンキーなビートに合わせて、お聴きいただけたらと思います。それではどうぞ。みんな聞いてくれ。ありがとう。焼き芋ソング。イエーイ。焼き芋を蓋をしてオーブンに入れては焼き芋を待つ。コーヒー美味しいね。君の心もワクワク。焼き芋、お芋、あ芋待ちどうしよう。ヘイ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 、お芋が食べたいよ。だけどどうかな、ちょっと見てみましょう。焼き芋、熱々をオープン、蓋を開け、どうかな。いい香りに蜜が出てる。焼き芋どうだか、ちょっと切ってみましょう。さっくりとスッとあっという間につかない列に切れちゃ嫌い。お芋甘くておいしそう。焼き芋湯気出てる。食べたいよ、食べたいね。お芋食べてみちゃいましょう。お芋カメラを忘れるほどおいしいお芋。わお、気がついた。焼き芋焼き芋